探したよ。いやー、ごめんごめん。探したよ。なんだお前は。この子の連れさ。君たちちょっと散歩してきてくれないか。おい、なんだあれ。許してあげなさい。気はいい連中です。僕は奴らを引きつける。あなたはちょっと待ってから出なさい。
に